この野郎、てめえが気安く触って白もんじゃねえんだ。そこらのお嬢さんだと思って舐めた口聞いてたらただじゃおこないよ。うちは悪人しか始末しませんよ。結婚を約束していた男に騙されて自殺しました。妹の恨みを晴らして